はい、皆さんこんばんは。2021年11月10日177日目ビットコインチャート分析18時、まずは4時間足となっております。 EMA リボンの上にはいますけど、今現在史上最高値してからダウントレンド中となっております。ここでしっかりと底堅さ見せれば再び上昇も見られますけど、今現在は調整中なのでどこまで下がるかも予想していかないといけない形となっております。 MACD でも上昇トレンドからデッドクロスから今現在ダウントレンド中となっております。 RSI もやっぱり 80% あたりから買われすぎとなって今現在ダラダラ下げてきている状態となっておりますが、ここで横横してきておりますので、まだ上も狙っていける可能性もあると思ってますが、下がる可能性もあるので注意していきましょう。こちら日足になっております。前回の史上最高値、そこからダウントレンドとなって横横してから上昇となっておりますので、今回も一旦の調整であれば前回より下げ込まず再び上昇も狙っていける形となっております。この下げどこまで下げるかが非常に重要なポイントとなっております。とりあえず今はフィボナッチのラインもあるし、少し下に EMA リボンもありますので、そこまで心配する必要はないのかなと思っております。MACD もね、結構高い位置から下げ込んでおりますけど、思ったより下げずに今現在上昇トレンドに変換しそうな形となっておりますので、まあ、まだ目線は日足では上昇で問題ないのかなと思っております。 RSI も日足ではまだまだ上昇トレンド内とありますので、そこまで心配する必要はないです。やはり中長期的にはロングですけど、今現在の調整がどこまでいくか、ここが要注意なポイントとなりそうです。こちら時間足となっております。時間足ではやっぱりこの史上最高値叩いてからずるずる下げてきている形で、今現在フィボナッチと EMA リボンがしっかりサポート効いているのが分かっておりますので、ここ下抜けするとちょっとズルズル下げそうな形となっておりますので、ここでしっかりと底堅さ見せて再びオールタイムハイ目指してほしいのが理想と思っております。 MACD もダブルトップつけてからの下落なんで、セオリー的には悪い形となっておりますが、今現在横横してきておりますので、もしかするとこのまま反発する可能性出てきてます。 RSI も同じくダウントレンド中となっておりますので、ここ上抜けできれば再び上昇となってくるので、ここの時間足も注意していきましょう。最後にショートとロングの入るタイミング見ていきましょう。今現在この $66,700 あたりとなっておりますので、ここしっかりと上抜けできれば7万ドルまでロングで問題ないのかなと思っております。逆にこの直近の安値$66,000、ここ下抜けしてくるとちょっと一旦ズルズル下げそうな形となっておりますので、ここ下抜ければ$63,000あたりまでは下げ込んでくる可能性ありますので、ショートで利益取っていきましょう。長期的にはロングなのでしっかりと底打ち見ていきましょう。投資は余剰資金、自己責任で頑張っていきましょう。